レディース&ジェントルメン、皆さんこんにちは。バーチャル YouTuber 兼バーチャルパフォーマーの三玉咲丸です。皆さんは最近流行りの RVC という AI ボイスチェンジャーを知っていますか？知ってますよね。簡単に言うと、 AI を使ってある人の声を学習させると、リアルタイムでその人の声で喋ることができるというオアシスさんの動画でも使われていたすっごい技術なんですけど、今日はなんかいつもと声が違うと思いませんか？そう、今回は技術無駄遣い VTuber として、このすごい技術をあえて使いませんというわけで、今回の企画は、この時期に電話越しから大先輩の声が聞こえたらさすがに AI ボイチェンだと思う説というわけで、今回のご協力者はこちら。どうもどうも、オメガってる、オメスのオメガレイです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。やばい、ありがとう。いや、こちらこそありがとうございます。というわけで、今回はターゲットであるトライアンブリの2人に電話越しからいきなり、はい、オメガレイさんの声を聞かせたら一体どんなリアクションするのか試していきたいと思います。めっちゃ楽しみですね。めっちゃ楽しみ。それでは早速やっていきましょう。いきましょう。じゃあ行きましょうか。はい、というわけです。最初のターゲットは衛星ライトくんです。あー、緊張する。めちゃくちゃ緊張する。やべ、やばい、やばい。私は三玉咲丸。はい、あなたは僕は三玉咲丸。行きます。はい。あもしもし。聞こえてます。はい、もしもし。めっちゃトラブっちゃった、ごめん。突然ごめん。なんや。大丈夫か。というわけで、ちょっとね、変わりたい相手がいるので変わります。これ言いたいこと言っていいやつ？いいよ。あ、いいんだ。いいよ。俺今から何をやろうとしてるかも当ててもいいやつ？はい。じゃあ変わります。はい。聞こえてる？おい、これ RVC を使ったやつやんけ。うわ、違うんだけど違うんだけど違うんだけど、誰の声かわかります？でいきましょう。違うの？誰の声かわかります？レイさんかな。ちゃんとあの許可は取ってますよ。やる前からさ、もうなんか分かってたじゃん。変わってほしい人がいますって言われた時点で、実際に本人を呼んでって変わってみたけど本当に本人でしたみたいな。なるほどね、なるほどね、なるほどね、なるほどね。やってたらすごいなって感じかな。あ、さとすぎるな。あ、なるほどね。さくまるさんならそこまでやってるかなって。なるほどね、うん、あのね、うん、あのね、うん、佐久間さんじゃないな、これ。あのねはレイちゃんでした、うん、あ、本当だ、本物。ええ、どっち、どっちだと思ってるの今。今、あのねの言い方が佐久間さんじゃないなっていう感じがしてますね。うわー、そっか。毒バレすんのか。ちょっと今、半信半疑だな。さあ、本当はどっちでしょうね。変な疑心暗鬼になってる。ちょっとどっちなんだ、じゃあ分かんないな。いや、怖、何これ。さあ、どっちでしょう。ちょっと待っててね。はい、うん、はい、というわけで、はい、はい、というわけで。そうだよ。あー、もう緊張した。やっぱりな。でもバレたな。今の時期に、うん、あれでしょう、もう変わりたい人がいるって言ったら、もう RVC の学習させた何か使ってるんだろうなって思ったけど、でも、うん、オメシスさんがもうやってたから、うん、佐久間さん同じことはせんだろうって思って。あー、なるほどな。ちょっと、ね、僕への理解度が単純に高いな。なんなら佐久間さんは先越されたって思ってたんだろうなみたいな。思ってた。ありがとう。ありがとうございます。ありがとう。はい、なるほどね。手強いな、ちょっと。手強いな、手強いな、うん、王子の方が若干素直なんですよね。怖い、怖い、ドキドキするな。
もしもし。はい、もしもし。はい、ごめん、トラブった。え、おお。あ、ごめん、トラブった。すいません。申し訳ない。はい。はい、ちょっとね、変わりたい相手がいるので、変わっていいですか？え、うん。うん、うん、ダメ？え、いや、いいけど何？うん。はい、じゃあ、変わります。はい。誰だろう、お母さんかな、さくまるくん。母です、三玉さくこです。感じかな。あ、あ、もしもし？もしもし。聞こえてる？聞こえてます。誰の声かわかる？れいちゃんですかね。正解、れいです。何？え、みたまさくこです。あ、あれ、れいちゃん、さくこ、あ、れいです。あ、何何何何、どうしたんですか？すごい笑ってるけど、どうしたんですか？そう、今隣にいるんですよ、今。そうなんですね、こんな夜遅くに。とー、何してるんですかね。あ、大丈夫かな。はい、そういえば王子。え、はい。今日さ、夕飯何食べたの？れいちゃんって僕のこと王子って呼んでましたっけ？夕飯何食べたの？れいちゃんって僕のこと王子って呼んでましたっけ？ゼロミヤくん、いや、なんか今日夕飯何食べたの？ゼロミヤくんでもなかったですよね。ゼロミヤさん、今日夕飯何食べたの？3ですよね。3でもなかった気がするな。え、うん、うん、え、夕飯は夕飯、うん、何食べたんですか？いや、夕飯より呼ばれ方の方が問題かなって思って。すごい言いますね。僕あれ結構嬉しかったんですけど。本当に忘れてしまったというのに。本当に忘れてしまったんですか？本当に忘れてしまったというのに。本当に？いや、もういいです。今 AI でボイチェンしてます。へえー、すげえ、こんな似てるんだ。いつボイチェンだって気づいてた？え、変わりますって言われた瞬間。さくまるくんがボイチェンしたのか、さくまるくんがボイチェンしたと見せかけて本当にレイちゃんパターンかで悩んで、あー、さくまるです。はい、はい、理解度が高いですね、あなたは。あのね、はい、あのね、はい、実は、はい、れいちゃんでした。おおおおって何。いや、いや、いや、どっち信じてる？どっち信じてるの？え、今はれいちゃん、本当にれいちゃんでやってます？え、合ってます。え、どうだろう、でも。どうかな、え、どうだろう、さくまるかも。どうでしょう、どっちだと思います？いや、もう声とかはあれなんで、さくまるくんの思考を考えてるっていうか。はい、というわけで、はい、ということで、はい、今の時期に電話かけて相手の声がしたら、はい、さすがにリアルタイムボイスチェンジャーだと思うんじゃないかという現象だったんだけど、でした。普通の人だったらそうだと思うけど。なんかさくまるくんがひねりもなく同じことをオベシスさんの企画と同じことを僕にやってくると思えなかった。うわ、もうね、ちょっとね、トライアンブリのね、もう関係性すごい信頼できるわ、マジで。理解度高えな。すごいね、本当に。そうか、どうでした？なるほどね。え、即バレだった。そういう企画なんじゃないかって即バレだし、その後流れで、うん、本当はボイチェンかと思いきや実はレイさんの声なんじゃないかみたいなところまで同じこと言ってたよ。言ってた。ね、二人の反応を聞いた瞬間分かったんだよな、こいつら気づいてるなって。というわけで、はい、トライアンブリは三玉さくまるの理解度がすごく高い。はい、高い。パチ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 。いいのかな。いや、すごいことだよ。すごいことではある。トライアンブリ、ていてーな。ていてー。ていてーのか。ていてーは。悔しいは悔しい。なんか悔しい。
これ結構大変なんだぞ思ってるよりも本当に隣に呼ぶわけにいかないじゃん、ね、めっちゃ楽しかったです。ただのオフとの電話だったなというわけで、はい、全員分のチャンネル登録、ツイッターのフォローよろしくお願いします。お願いします。お願いします。というわけで、三田まさくまるとオメガレイとエスライトとレオンジロミアでした。またね。またね。またね。